昨日はダメだったから途中で逃げ出したけど、今日はうまくできなければ火炙りは免れません。命がけでことに当たるのですな。やっぱり忍び込んだのね。オパールネラ先生があの調子だから捕まらなかったんだわ。リレ、どうしたの、こんなところへ。実は私も魔王を自由にするのが目的。本当にリレは仲間なの？仲間じゃないけど用があるの、魔王。それは私が探してた星の精霊のクリモア、あなたが持ってたの？これなら間違いね。言った通りですわ、シャーリー、今日はうまくいくって。おかしい、あなたからは先ほどから敵だという感じしか。鋭いわね。困ったわ。何者です？何が狙いです？あらら、リレ、お前を殺してグリモアを奪えば済むことだ。お前がお嬢様の友人というなら、お嬢様の魔法陣を傷つければお嬢…私がしっかりしなくっちゃ。
大精霊モーニングスターよ。頑張れ、私。
に応えて、フェアリー。私に用を？頑張れ、私。我が元へ。やるのよ。来たわ。頑張れ、私。声に応えて、フェアリー。さあ、やるのよ。私、仕方ないわね。任せて。しっかりしないと。ドラゴン？私を呼んだ？しっかりしないと。仕方ないわね。なんか用か。夜の終わり。私を呼んだ。了解。さあ、やるのよ。我が元へ。さあ、やるのよ。
私。退屈していたところだ。退屈していたところだ。どいつをやれ。どいつをやれ。
ゴーストよ。しっかりしないと。敵が来た。さあやるのよ。きらめき。来たわ。夜の終わり。
さあ、やるのよ。輝ける星、しっかりしないと。攻撃された。夜の終わりに、しっかりしないと。ないと魂の器を二度と見つからないと。毒ガスを吐こうとしてもすぐに分かるんだからね。分かった、離れよ。お前は政府の魔法外れ、単なる学生よ。魔王の監視役よ。大丈夫、私たち友達でしょ。あなたを火炙りになんてさせないわ。先生だわ、隠れて。ハイラム、あなたをこんなに苦しめるものが憎い。見ないで、出て行って。オパールネラ先生、僕は決めました。誠実を示す12の時に宮廷で魔法を披露するあなたを見て以来、母にガンメル校長からの密使が来た時、僕はチャンスに飛びついた。母を救うためと言いながら、本当は確かめたかった。僕はハイラム・クルアボジェ、第三王子です。本名を明かした上で、あなたに真実の愛を誓う。あなたが陛下、王家の身分など
今の僕には何の意味もない。僕にとって唯一価値があるのは今目の前にいるあなたです。私の心をこれ以上かき乱さないで。一時の衝動、僕には千年にも勝る長い思いだ。これが気の迷いならこの世は全て幻になる。私の本当の年齢を知って言っているのですか。100年近く生きる魔女なのですよ。大人ぶって分別めいたことを言わないで、私の目を見てください。でもルジェ様は弟子との恋を禁じられた。ならば僕は今すぐ弟子をやめよう。オパールネラ、ああ時間を、お願い時間をください。それがそうだったんだ。